今日はブラ山口のお時間です。今回は山口県のインスタ映えスポットを探索してきました。それがこちら、海に架かる橋、そごう川橋梁です。この景色があるのが山口県の阿武町です。山口県の日本海側にある町です。平成の大合併の時に合併しなかったので小さな町です。おそらくですがコンビニも一軒もないと思います。そんなのどかな場所にあるのがそごう鉄橋です。こちらの橋は JR の山陰本線の電車が通る鉄橋です。主催駅から宇田川郷駅の間の白洲川に架かる鉄橋です。全長189メートル、1932年に完成しました。正確には川に架かる橋ですがほぼ海です。そのねロケーションが美しいので、見に行ってきました。山口県の日本海側の道路は海沿いを通っている場所も多いので、このようにね行く時も景色は綺麗です。到着しました。このように海と空と橋の美しい風景が広がっています。映えますね。上から見る景色でも十分綺麗ですが、下に降りれる場所も見つけたので、降りてみます。海も砂浜ではなく石です。なのでね、波が石を転がしてカランコロンと音がします。その音もねなんか癒されますね。下からの風景もこのように絶景です。非常に絵になる風景です。日本海なので波はそこそこ強いです。もちろんこの場所には電車も通ります。電車を通る様子もね見てみたかったので電車が来るまで待ってみます。よく田舎の電車は1時間に1本とか言いますが、山陰線は数時間に1本のレベルです。この日の時刻表がこちらです。この日もね1時間ほど待ちました。来ました。ちょっと最初取り逃しました。電車ねもっと長い車両の方がね絵になるかもしれませんが、山陰線はこのように基本1車両だと思います。さらにこの場所は夕日も美しいスポットなので、夕日の時間帯にも来てみました。
この日はね、少し雲がありました。夕日と電車のコラボも美しいです。このように夕日と海と橋の癒される光景が見れます。この場所からね、日が沈むまでね、ちょっとゆっくりしたいと思います。夕日がだいぶいい感じになってきました。この時間がね、一番綺麗な時間帯かもしれません。そして、ついに沈みそうです。まだ少し空は明るいですね。この数十分後に電車が通るようなので、その電車を見て終わりにしようと思います。
夜の電車もね、非常に綺麗でしたね。電車からの明かりがより幻想的な雰囲気を、強くしていました。はい、今回は山口県のインスタ映えスポット、そごう鉄橋を見てきました。海と橋と空の美しいコラボに、癒されましたね。ぜひね、この橋にね、癒されに来てみてください。次回は山口県のキングオブ路地を探索していきます。戦後に在日スラムとして発展したという下関のある地区です。どんな探索になるのか、ぜひチャンネル登録をしてお待ちください。ご視聴ありがとうございました。このように山口県の観光名所やちょっと変わったスポット、温泉の動画などを発信しています。ぜひ良かったと思ったら高評価とチャンネル登録をよろしくお願いいたします。また、ゴッホやモネ、クリームト、国吉などアートなスマホケースも販売をしています。興味のある方は概要欄から、ご覧ください。はい、ありがとうございました。